改めまして、西山幸太郎です。はい、梅原裕一郎です。おーい。一応台本上は近況トークをしろという話ですけど、うん、この振りがね、一応あるっちゃあるんだけどね。はい。最近誰かと飲みに行ったりしました。ツイッターでさくらんぼ K さんが話題なんですが、知ってますっていう。これ誰が考えたの？あ、作家さんが。作家さんが考えてて。さくらんぼ K さんから面白くしろって。さくらんぼ K さんが話題になってるの知ってます？K さんのやり方でしょ？うん。なんだっけ？なんかこう、何出す何を、こう、銃を作るように。まあ、先に銃を作ってからやるっていうね。でも、そうやってんじゃないの？頭の中で。いや、そういうことだよね。うん、と思うけど。俺は頭の中ではそうやってるけど、まあ、やり方としては別に間違ってないと思うけどさ、それをこう、うん強要してさ、さくらんぼ計算しないと減点みたいなのはおかしい。そうだよね。うん。答えが合ってたらいいじゃんって話ですよね。うん。ね、ちょっと、僕たちちょっと性格が悪いです。はい、やめましょうね。そんな、巻き込んでんだよ、また、梅ちゃんが。ちょっとやめてくださいよ。僕ね、はいはい、左右がすごい好きなんですけど。左右？左右。へぇー。そんな飲みますか？温かいお湯が好きなんですけど、この前、ふと外出先で気づいたんですけど、お湯を手に入れる手段がないなって思ったんですよ。ああ、まあそうだね。外に行った時に、コンビニとか。ねえ、だから、いわゆるカフェとかのさ、なんだ、カップ買って、はいはいはい、コンビニとかであるさ、買って、そのカフェを使わないでお湯を入れる。いわゆるだからカップ代に100円かけて、みたいな。そうだね。感じしかない。確かにそうだね。なと思って。で、僕、お茶とかね、コーヒーとか飲んでもいいんですけど、そうすると結局めちゃめちゃ、おしっこが、おしっこが出ちゃうから。正面がね。まあ、カフェイン取るとね。そうなんですよ。出ちゃうの。結局水分がね、どんどん出ちゃうので、体の、水分がなくなっちゃうなと思って、そこで、お茶飲んでんじゃん。本当だね。お茶。あ、でもカフェインゼロって書いてあるわ。あ、本当だ。本当だじゃねえか。でもこのね、お茶、今あるお茶も昨日買ったやつで、一口も飲んでなかったんですよ。寒くてさ、まあ、最近寒いね、昨日が本当に寒くて、で、夜、帰ろうと思って、あ、そうです。収録日の日、うんうんうん。ごめんなさいね。なんか補足とかなんかちょっとリスナーのこと考えられなくて。ごめんなさい。なんか今申し訳ないです。そこ補足する意味ある？リスナーさん、ね。いや、みんなも分かってるかなと思ってたんですけど、ごめんなさい。なんか、もしかしたら土曜日がめちゃめちゃ暑い日かもしれないから。まあまあ、確かに。地域によってはね。そうだね。ほんとごめんなさい。なんか、すいませんね。申し訳ないです。話の腰が折れたよ。すごい寒くて、はいはいはい、だからなんか、どうにかして体を温めたいなと思ってるんですけど、だからやっぱ、もう外出先でお湯を手に入れるためには、火を起こすしかないんじゃないかって僕も。もうそれレベルでしょ。だって電気ポット持ち歩くわけにもいかないし。でもコンビニにお湯はあるけどね。そう、お湯はあるんだよ。でもあるってね、別に。そう、カップ麺とかを買った時に入れられるものじゃんか。じゃあカップ麺買えば。カップ麺買って、紙コップも買う。紙コップも買う。一応お湯をもらうっていうね、ただでもらうわけないから。そうそうなんだよ。だから、さゆ屋さんっていうのがあったら、割と、OL たちは喜ぶんじゃないかと思ってるんですよ。さゆにちょっとした甘い、なんかシロップみたいな垂らしてくれるみたいなサービスを。甘いシロップ垂らしたらもうそれジュースちょっと違うんだけど、さゆさゆだけじゃさすがにね。うん。ねえ、100円払うとかなんないけど、まあ確かに。あった方がいいと思うんですよ。で、僕、家から、そう、水筒とかに入れて持ってくればいいじゃんと思うじゃないですか。まあ、確かにね。うん。で、左右入れますよ。その家で水筒に。はい。絶対家に忘れんの。いや、それはあんたの責任だ。本当に。で、家に帰ってきて、捨てるぞ。水を冷ましただけって。そう。いや、そうなんだ。取り残された水筒を見て、そうだよね、ここに忘れたよなと思って。俺一時期、左右じゃないけど、生姜湯とか、あ、いいね。蜂蜜溶かしたやつとかを現場に持ってってたよ。やっぱそれだよ、冬は。喉温めるために。うん、でも、なんかよく考えたら、現場にあるじゃん。コーヒー、まあコーヒーが良ければコーヒーもあるし、温かいものって。割とね、ウォーターサーバーがあったりさ。そうだよね。用意してくださってるよね。多分、OL もあるんだよ、会社に。あるのか、うん。あるんじゃないの？世の中には。あるんだよ。そっか。
じゃあ僕だけ僕が水筒を忘れなければいいんだな、どうすればいいんだろう ね、 そ, れ ね、 ねそういうのちょっと考えちゃいましたね、うん、そんなトイレ近いの？めちゃめちゃ最近近いんですよ、飲んじゃうと。あんま飲みすぎないようにしたいけどさ、冷えちゃうからさ、うん、出ちゃう、うんうん、出ちゃう